敵を撃て。我が敵を撃て。
な。敵を撃て。我が敵を撃て。また強くなったぞ。目の剣を受け帰るわ。ものを守る盾となれ。かの者に力を。かの者を守る盾となれ。かの者に風のごとき軽さを。かの者の剣となれ。
調子がいいみたいです。でも混沌の神ストニアさん、もうどうなっても私の居場所なんてどこにもないじゃないのさ。こんな世界なんて滅びちゃえばいいのよ。ソニアさん、かわいそうに。ところでエルミン。よし、ベルゼリアへ行こう。まずはアルハザードを持ったベルーハルトを倒おすんだ。役に立てたなら嬉しいです。諸悪の根源となる呪われた城ベルゼリア城。やろう。でも混沌の神ストニアさん、もうどうな私の居場所なんてどこにもないじゃないのさ。こんな世界なんて